始まるよ。どうもみなさんこんにちは、タラバッコ工場のアンドレです。今回も愛するものを救うゲーム、こちらのゲームで遊んでいきたいと思います。それではスタート。さあ来ました、ステージ17、彼女と喧嘩いきましょうか。彼女と喧嘩して数日経った。謝ろうと連絡をするも音信不通。不安になり彼女の部屋へ行くと、そこには冷たくなった彼女の死体が。俺のせいだ、彼女を救おう。まず不審者はここから入ったみたいだって。あ、本当だ。もうなんか彼氏のことが嫌で嫌でしょうがなかったんだろうね。見て、顔塗りつぶしてるもん。これはだいぶ怒ってるよ。まあ侵入経路はおそらくこのドア、間違いないここだ。過去に戻り侵入経路になったベランダの扉の施錠をしっかりした。まあまあ確かにこれ1階かな、2階とかだったら結構ね、犯人もなんか頑張りすぎな気はするけど。女性の一人暮らしと分かるものも片付けておこう。女性の一人暮らしと分かるもの、このワンピース、これか。いやでも分かんないよね、たまたまね彼氏の服を干してないだけって可能性もあるよね。これ俺の大きい T を干しておこう。え、下ネタ、大きいリンゴの略よこれ、もしかして。びっくりしたよそれ、やめてよ。綿が全部出てる。彼女は俺に相当怒ったみたいだ。 T シャツの話ね。いやでもこれじゃあさ、まだ別になんか大きいもの好きの女性って可能性も捨てきれないよね。まあいっか、そこは一旦置いといて、まあこのズタズタにした綿の入った人形、彼女の怒りを表してるわこれ。捨てられたプレゼントを綺麗な状態に戻しておいた。これで彼女の機嫌が少しは良くなってほしいものだ。そもそも元はなんで喧嘩したのこいつら。そう、彼女は相当怒ったようだ。二人がよく映っていたのに、彼女を悲しませるのはやめようだって。これこれ結構傷つくんだけど、ショックでかすぎ。これめっちゃ笑顔、なんかもう怖いわその笑顔。サイコパスじゃないのもう一周回って。サイコパスかメンヘラだろ。家に行くと彼女が笑って迎えてくれた。これからずっと一緒にいたいから同棲することにしただって。お前すげえな。てかなんで喧嘩したの、喧嘩の理由を教えてほしいんだけど。お、一人暮らしだって。何この不安なの。一人暮らしの妹から連絡が途絶えた。家に行ってみると悲惨な状態になっている。嘘だ、妹死んでる、しかも怪我だらけだ。あれを飲んで酔っ払って転んだのかなって。おい絶対こいつだろ、左上の悪そうな男。間違いなくこの男だろ。やばいってこれ。最近なんか TikTok で話題になってるあの人よりやばくない？なんかすごいボコボコだけど、これグロすぎな。いや、先を消しても言えば妹は生き返らない。この先は妹が飲んだものではなさそうだ。しかも怪我も転んでできた傷ではなさそう。これが転んでできてたとしたらちょっと意味わからないもんね。妹は一人暮らしじゃないのかなって。一人暮らしじゃないよね、明らかに。怪しいもんこの額縁の男。あ、違うの、わかった。この段ボールか、この服、あれか、彼女っていうか妹のものじゃない。そういうこと？妹は男と同棲中だったようだ。ここは女性専用マンションなのに勝手に上がり込んできた。時間を同棲前に戻そうだって。めちゃめちゃ戻せるじゃん。時を戻す男、強すぎ。あいつが妹を殺した彼氏かだって。え？あ、このね、金髪のね、間違いないよね。こいつが愛する人だったら俺思わないもん。彼氏がいなかった時代に戻しちゃおう。これで幸せな日常が遅れるはずだ、だって。勝手に？それでも私は彼を愛すのみたいな、君のなみたいなパターンない。時間を戻してもいつでも君を愛すみたいな。でもあれは時間を戻してるわけじゃないか、時間軸が違うだけだから。おいちょっと待って、顔わからんで何をするんだ、だって。え？え？何これ。ちょっと待って、驚愕の絵出てきたんだけど。しかもこれ何手に持ってんの。え、あ、かわいい。猫をめで始めたんだけど、めちゃくちゃかわいいんだが。出会いアプリで DV 彼氏になる男と連絡を取ってる最中だった。もっと時間を戻して寂しくなる暇がないように猫を飼わせた。そんな彼氏じゃなくて猫と遊んどけ。素敵なアリなのかなこれは。じゃあ今日はこれで終わりたいと思います。バイバーイ。皆さん、今回の動画はいかがだったでしょうか。この動画が面白いと思ってくれた方はチャンネル登録と高評価の方をよろしくお願いします。
また概要欄の方に Twitter と TikTok のリンクの方も貼っていますので、そちらの方をチェックしてフォローしていただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。